ことに、なんか一応あるんですけど、ただちょっと今毎日商品出してるので、結局そんなに変わってないかな。ただちょっとその、お肉屋さんの商品がちょっと増えたりとか、あとまああの木曜日とかだったら厚揚げをがいつも厚揚げ出てないんですけど、厚揚げが出てきたりとかっていうふうに、豆腐の日なのでっていうので出してくれはったりとか、まあそれは各店舗さんが協力してやってくれてるって感じです。やっぱりこうお肉の日って書いてたらお肉が売れたりとか。あ、それはありますね、やっぱり。はい、